こんにちは、アンソニーです。これまで何度もご紹介してきたソウルシンガーのナオ・ヨシオカさんですが、なんとメジャーデビューします。イエイ。いやーね、ちょっとびっくりしました。本当に急なニュースだったので、ナオ・ヨシオカさんはこのファーストアルバムの The Light っていうのがありまして、そのセカンドアルバムを今作ってる最中であるということは知ってたんですけれども、そのセカンドアルバムをヤマハミュージックコミュニケーションズというところからリリースするそうです。で、この会社は私も詳しく知らなかったんでちょっと調べてみたんですけれども、中島みゆきさんを看板アーティストにしたレーベルらしいですね。で、日本レコード協会の正会員でもあるので、れっきとしたメジャーレベルです。もちろんメジャーデビューするっていうことで、今までに比べてよりポップになってしまうんじゃないかとか、より一般受けする音楽になってしまうんじゃないかっていう心配をされる方もいらっしゃるかもしれませんが、私はなお吉岡に関しては全然そういう心配はしてないですね。山内社長っていう方もしっかりついていらっしゃるので。ただそのバランスというかさじ加減が難しいと思うんですけれども、やっぱりより多くの人に聞いてもらうためには、楽しんでもらうためにはポップスの要素もある程度入ってくるとは思うんですね。この間のライブで聞いた新曲もね、結構そういう風に感じた部分もあったので。ただまあ、そのソウルミュージックで日本から世界に通用するアーティストを発信するっていうところは全くブレないと思うので、まあ大丈夫でしょう。まあ、そういうわけで今後ますますビッグになっていくのは間違いないということですね。で、そんなナオ・ヨシオカさんなんですが、この年内にもあと2本ライブがあるそうです。まずは九州方面の方ですね。12月18日木曜日に福岡パルコ新館の中に河原カフェ&ダイニングフォワードっていうお店がなんかできるそうで、それのオープニングとしてライブをされるそうです。キーボードが小林武五郎さんで、パーカッションが豊田実さんです。これは前に802でスタジオライブしたメンバーですかね。そして12月25日木曜日、品川プリンスホテルクラブ EX というところでクリスマスプレミアムライブというのがあります。私は残念ながら有給が残ってなくて行くことができないんですけれども、これね、とんでもなく最高のライブですよ。メンバーがすごい。キーボードにカズ加藤さん、ベースに即歳さん、ドラムに冬さん、コーラスにリンさんと吉岡優穂さん。これね、もう断言できます。今日本国内でソウルミュージックをやらせたらもう最高レベルのバンドメンバーです。もうこれでダメだったら何聞いてもダメと言ってもいいぐらい。で、もっと言うと、私この仮にね、ナオさんがいなくてそのバンドメンバーだけのライブで同じミュージックフィー取られても全然行きたいぐらい、それぐらい最高にご機嫌なメンバーです。このメンバーをこのクリスマスの25日に集めたっていうのはちょっとびっくりしましたね。本当に行ける人が羨ましいです。時間があればぜひとも行ってください。で、ぜひね、ライブが終わったら、まあ、何の保証もできませんけど、おそらく、CD の販売とかサイン会とかもあると思いますので、ぜひ、なおちゃんに声をかけてですね、サインなんかももらったらいいなと思います。そういうことができるのも今のうちかもしれませんので。ということで、なお吉岡さんがメジャーデビューするよという速報でした。先日の東京でのライブのお話がまだできてないんですけれども、これについてはじっくりまたお話ししたいと思うので、また改めて動画にしたいと思います。それでは。